はい、皆さん毎度です、マットです。今回はエンジンというか今回の冬季メンテですね、2024年、オフシーズン2024年開幕前の、メンテナンスの、報告をしておこうかと思います。今回はこんな感じです。はい、まずですねプラグ交換ですね。プラグ交換で、私はイリジウムというかNGK が好きなので NGK を使っております。これですね、これで2ストロークっていうのはですね、ご存知の通りで、2サイクルなので、4ストロークよりも点火回数が多いです。点火の回数が多いということはプラグに負担がかかっていることが多いということで、私は2年に1回変えております。これは人それぞれあると思います。毎年変えてるよっていう人もいるでしょうし、そこはもう人それぞれでいいんじゃないかと思います。で、私はNGK が好きで NGK の、イリジウムというものを使っております。これですね、NGK はですね、マーキュリーとのですね適合番号っていうのを、発表しておりません。なので NGK を使っている人は少ないと思います。ほとんどの方が伝送製か、もしくはその AC デルコとかが、発売している純正を使っておらんじゃないかと思います。で、私の方はですね、ずっとそうですね、もうバスボートに乗ってからずっと NGK です。最初のですね2ストローク EFI の時も自分で変えたんですけど、それも NGK で行きました。最初は何がついてたか忘れました。ではですね、私はどうやってこの NGK の、適合プラグというのを見つけてるかということですね。普通の方はですね、このですね BKR5EIX11 とか見ても分かんないと思います。これが私の適合番号なんですけども、実はですねこれは伝送から、引っ張ってきてます。伝送さんはですねマーキュリーとかヤマハ、スズキのエンジンとの適合性を発表しております。また伝送さんはよく大会のスポンサーとかもされててですね、結構そのエンジン、船のエンジンに関して理解のあるメーカーさんです。で、まず伝送のホームページへ行ってマーキュリーのこれの、適合番号というのを探します。で、そこで出たやつですね、これだったら KI16 だったかな、 K16 かなんかなんですけど、それの番号を見つけて、次はNGK のホームページ行きます。 NGK のホームページ行って K なんたらっていう K16 かな、その番号と合うやつを探したらこれなんですね。で、これでこれを使っていると。で、私はこれをですね使っても20年ぐらいなんですけども、全くノートラブルです。問題は特にありません。今日も走ってみて全然何も問題なく、行けたので、ゼロリスクっていうか、リスクを嫌う方は使わない方がいいです。ただ私はやっぱり日本のプラグといえば NGK でしょうということで NGK を使っております。ただ私の乗っているドイツ車BMW の場合は私はボッシュ製を使います。ということで、まあそれは好き嫌いかと思います。ボッシュ製は4脚なんでね、この極板が4つあるっていうのがあるので、あれは日本にありませんので、あ、これですね、これが4つあるんですよ。ボッシュの場合はこれ1つなんで、まあ何でもいいかと思ってるなら NGK だろうということで、これをやっております。金額の方はですね、だいたい6本で7000円ぐらいです。ヤフオクでいつも最安値を探して、6本セットで買っております。なのでそんなになんか高いというイメージはないですね、私としては。はい、じゃあ次ですね、インペラーです。このインペラーというのがですね、ここに入っております。ここから水を吸い上げる際のポンプとなっております。で、これに関してはですね、私はDIY でやろうと思ったことは一回もありません。こんなんようやりませんので。で、これでですね、人手形になってますよね。本来ならこうまっすぐなんです。ほんでここにひび割れとかできてきてますけども、正直変えるタイミングってもう分かんないです。これがバラバラになってから変えるっていう人もいますし、要は水が出なくなってですね、それで変えるっていう人もいますし、
で私の場合はですね、あのプラグと一緒で2年に1回です。2年に1回このインペラを変えております。で前回は、2022年かな、2年の8月に変えてるので、今回は1年半というところです。これに関してはですね、なかなかあの難しい話で、ただ皆さんは2年に1回には変えていた方がいいんじゃないかなと思います。これなんで難しいかっていうとですね、決してここだけで冷却水の循環っていうのは決まるわけではありません。ここから様々な経路を伝って、エンジンとか伝って、でここからビューってこう出てくるので、ここにたどり着く、ここからここにたどり着くまでですね、様々なあの障害というかいうのがあります。なので一概にこれだけのせいでオーバーヒートというのが起こるかどうかというと、そういうわけではありません。で私はかつてあの砂ですね、砂紙であのかなりのですね、なんていうんですか、あのヘビーダメージ一歩手前まで行ったことがあったので、その時はもうインペラーどころではなかったです。この中のですね、あらゆるところに砂が、回っておりました。なので浜出しする方とかはですね、特にあの注意された方がいいんじゃないかと思います。特にですね、サーモスタットです。サーモスタットのこの弁のところに砂が噛んでしまうと、その弁の状態が作用しなくなるので、そうなるとですね、オーバークールということもあれば、水がいかなくなるということで、オーバーヒートですね。まあ、その後水が出なくなるので、あと水圧計が上がらなくなります。でそういう場合はもうお釈迦になりますので、そんな時に全開にしたらもう死んでしまいますね。で私の場合はあの前回この、サーモスタットによる砂紙ですね、それを起こした時はあの水圧計をですね、じっくり見ながら走ってて、さあ行くぞって言った時に全然水圧が上がらなかったので、これはやばいということで振り向いたら水が全然出てませんでした。後にあの RBS さんに言われたのは、よくその止まりましたねっていうか、よく分かりましたねって言われました。なのでこれは九死に一生の何て言いましょうか、トラブルだったというか、いうんじゃないかなと思います。ということで皆さんも水圧計ですね、水圧計は私の場合はここですね、ここですね、ここはですね、あのちゃんとあの見ておきましょう。何はなくとも水圧計です。特にですね、エンジンっていつ壊れるのとかっていうことをこう何て言うんですか、あのどれぐらいで壊れるとかいう人がすごくいるんですけども、私の場合はもう20年使ってます。2004年から使ってます。2004年の11月ですね。2003年型です。ですからもう21年前です。150馬力です。まだ今のところ今日も見ていただいたら分かるように、あの普通に乗れてますんで、まあ、今のところあの全然問題ないかなという気はしております。ただあのいつ壊れてもおかしくないというのがバスボートのエンジンではありますので、油断は禁物です。で本当に言うとですね、私はねこういうところで、壊れるっていうのがあるんですけども、まだの確証はありません。ただ私なりの考察としては、もう間違いなくですね、このバスボートのエンジンが壊れるきっかけというのは熱だと思います。熱です。それはエンジンの構造があのオープンデッキというふうな構造になっているので、熱で歪みやすいのではないかと私は勝手に思っております。じゃあどんな時にあのトラブルかというとですね、やっぱりその全開で長時間走ってチンチンに暑い中、例えば沖ノ島まで走って、沖ノ島で着いた、いやーやったー、釣るぞ、プチン、さあ行くぞっていう時とかだと思います。そんな全開でずっと走ってですね、チンチンで暑い状態ですぐエンジン切るとですね、エンジンの中はもう暑いままです。で水は回りません。これが車と違うところです。でその下から吸い上げるのはこれですよね。なので私はあの走った後はすぐエンジンは切りません。でしばらくアイドリングというか、こう水をこうじゅんぐりにやってと、車でよくあのオーバーヒートして一番最初にやってはいけないのはエンジンを切ることだって言われますよね。そんな感じであの循環させないといけません。なのでそれをあのしないと、あの熱が出てこのシリンダーとピストンが歪んでとか、
いうことになって焼きつくとか油膜切れを起こすとかなんかそんなんじゃないかなと私は勝手に思っております。ピストンとシリンダーというのは熱膨張率が違ったりするわけなんですね。特にあのオープンデッキの場合は熱膨張に左右されやすいというのが私の持論です。なので皆さんもですね、あの早く釣りしたいかもしれませんけども、バーンって走ってすぐにバッと止めて釣りしたりっていうのはもうなるべく避けた方がいいんじゃないかなと思います。今のエンジンはひょっとしたらしばらくあの勝手にあの冷やしてくれるのかもしれませんけど、そういうちょっとしたことで差が出るんじゃないかなって勝手にちょっと思っております。ということで皆さんもですね、あのメンテナンスですね、大事にいたわってあげて、あの良いあのバスボートライフを送ってください。それではまた現場でお会いしましょう。 See ya!